インセクテック足立です。7月19日にナイトトラップをやってきました。昆虫採集標本用品は弊社までご用命お願いいたします。ドローンを飛ばして山を見てみましょう。この日はメモリーカードを忘れてしまって、無線でスマホの方に動画を飛ばしています。左側の山、広葉樹が連なって上に向かって生えていると思います。ここはポイントですね。右側の方も広葉樹です。はい、ここですね。左下に川が見えると思います。こういうところも湿度が保たれてますので、昆虫の生息には適しています。一部木が枯れて、木の枝が白く見えている場所があるかと思います。こういうところもクワガタには適した場所になります。次回はちゃんとメモリーカードを持っていくので、もう少しいい動画でご案内できるかと思います。75W の HID です。この日のちょっと前にですね、購入先に送ってメンテナンスしてもらいました。今日は反射型の 400W 水銀灯が2灯、スポロアート型の水銀灯が1灯、 400W です。でこれは 8000K、はい、これ反射板見てください。ピカピカに磨いてもらいました。でやった感じはやっぱ違いますね。2年に1回くらい反射板きれいにした方がいい感じだと思います。はい、今日はこんな感じでライトトラップやってみたいと思います。誰かがやった跡がありました。もしかすると今日はオオクワガタは難しいかもしれません。おお、いきなりオオクワかと思ったらコクワガタでした。
4月下旬になってやっと普通のヘビトンボも出てきたようです。今回はオオミズアオは映していませんが、たくさん飛んできています。この日は私が持っている UV メーターで紫外線量を測ってみました。これは 75W 6000ケルビンの紫外線量です。まあまあですね。400W の水銀灯と同等、もしくはそれ以上の可能性があります。次は 400W の水銀灯。反射型です。反射型は振り切ることがあったので、昔の水銀灯ですのでさすがに性能がいいです。次はスポラート型、これもまあまあですね。 75W の6000ケルビンと同等の紫外線を放射していると思います。最後は 75W の8000ケルビンの HID です。何回も測ってみたんですが、6000ケルビンに比べて紫外線量がちょっと少ないような気がします。ちょっと少なめな感じですね。これはさすがにゲゲッとうなってしまいました。これだけダニを乗せた黒紙では初めてかもしれません。最近の研究結果で分かったことですが、カブトムシの幼虫、南の方と北の方では成長の仕方が違うということでした。面白いですね。今年はヒョウモンエダシャクが大発生していて、この地域は毎年何かの蛾が大量発生しているような気がします。
10時半頃になったので1頭だけを残し後片付けを始めました。すると何ということでしょう。次の動画をご覧になってみてください。なんと1頭にした途端たくさんの昆虫が飛んできました。想像ですが、この日はまだ新月ではなく、時間が経つことによって全ての月が隠れて真っ暗になったためだと思います。この日一番の大物が飛んできました。なんか大きいなと思って手のひらに乗せてみました。7センチくらいはありそうです。後日自宅で測ってみると、なんと71ミリオーバーもありました。ライトトラップでこんな大きなミヤマを取ったのは初めてのことです。ヒゲナガカミキリかと思ったらセンノカミキリでした。この日はヒゲナガカミキリも来ていました。片付けようと思ってから1時間ちょっと延長してやってたんですが、
なんと50頭以上も来てしまいました。でも残念ながらオオクワは来ませんでした。3桁にも届くことができませんでした。標本用に2頭だけお持ち帰りで、他は全てリリースしました。じゃあまた見てねー。